でもそれが起きれるかっていう問題を一応さ帰りのさバスの話をして。頑張ってください。ありがとうございます。朝です。朝。はい。お願いします。お願いします。
岩宮選手、ショートのポジション、ゴールデンクラブというこの2つのワードについてはどういうあれですか、思いますか？今宮選手の2020のね活躍というのはね圧倒的に間違いないと思うので、とにかくね最後は今宮選手2024年のね目標であったりを多分皆さんはいいやもう2024年